こうという警戒のもとゆっくりゆっくりリテイクの形を進めていきます。体力少ないマインドフリーグ、ここは倒されてはいけません。さあ、つる形になりました。弁解弁解間に合わない。そのカバン弁解は落としたのはセブン。メインからの取り返し、そしてヘブンからは後付け。ヘブン社にいるシガレットがこの距離フレンジ、体力がない。ダブルキルを取りますが、残りた体力が32。サジェストも体力がない。いやいや、時間がなくなったところ、ここは解除のフェイクをしながらシガレット、おお、しかしハーフまで行っていました。この試合ではマインドフリーク、ダバイ苦しくなったぞ。サジェスト、ガーディアンであれば倒せるか。しかし電車の武器には弱い、うん、ジンが切り崩して、これで人数状況は逆転。しかも A がいるの分かってますからね。4対2です。前に出るジンに対しては全部、そしてここには弁解とシェリフ、ファイトボールを切りながら弁解とシーズ、これ負けない。武器を持ち替えた。フラグメントが飛んでくる。シーズで帰れない。クラウドバースを離しますが、ダバイのカバー抜いた。早まだファイト落ちが中には入れなかった。設置するしかないか。設置した、勝負する。ここはダブルピーク、壁抜きは入っている。すごいピーク。ロックダウンに対してはハンダースフューリー、早いですね。 A リンクからの打ち込み、そこに対してはキャットからのプレッシャー。ん、壊してはいないのか。手前にゼフ、カバーに入ったダバイ、これ2ストレード。しかし B サイトの中でも打ち合い、そしてキャットでの打ち合い、キャットではダバイだ。ノーストッパー、ヌルコマンド中に入った。これで中はクリアします。ただスパイクキャリア、わお、当たってる。巻き添えです。これで簡単に設置ができます。ジンマジまだ行く。プラス避けた。プラス援護、4人目まで持っていくところはシガレットのカバー、手前にいるの分かっている。帰れる位置まで出てくる。行くのか、読んで待ってるぞ。はっ、行く。はっ、意地ストレード。ただ人数分かった、人数見れましたね。そうですね、シガレットがいい動きをする可能性がある。シガレットの位置重要です。うわっ、アルティメット準備完了。ワンオスリーシーズある。この試合ではサジェット、エンダーサイドもアタッカーサイドもロックダウンがあるというところ。さあ、ここは両者ロックダウンです。中にロックダウン、外にロックダウン。これ壊せないか、両者壊せないか。スパイク落ちた。壊しに行ったシガレットが倒され、両者壊せません。サジェストいい判断。あと30秒、最後の1人だ。センター割りのマインドフリークももう位置がバレています。しかもスパイク落ちてますからね。ポイント、いやでも今ねミッドの奥を抜く射線のはずなんですけどね、はい、ちょうどそこにいたのでショートストッパー。しかしハンターズフューリーのダメージもあるか。レータの位置分かっている。この打ち合いでもレーター。 B メインの進行が始まっているが、手前にはマインドフリーク、そのマインドフリークに対してはソルダム、ブレードトム切った。時間がない。ワンオンスリー、手前のシガレット1人、まだ誰がいるか分からない状況で展開をしています。レイタゆっくりドライで A の勝負はレイタ、そして B ではサジェスト。あと30秒、バラバラの打ち合いがスタートしていますが、タレットを含めて弁解がワンキル取りました。あ、でもこうなるとちょっとこう B にスパイクを運びづらくなってきましたね。タレット回収しましたよ。レイターのショット聞かれてるんですよね。これ問題は15秒でセンターから展開できるか。ジンのこの今見れましたね、網をくぐらなければいけません。オフアングル待っていました。ジンキープしておくというのがドライで入ってきた。ゼロポイントは破壊できない。マインドフリークダバイ、メインが止まりました。グラビティウルが止まる、超えた。そこにはアンセム警戒はしていますが、大きなダメージを受けました。ゼロポイントの開始、ここから残り40秒でシフトは難しいでしょう。固められてますね。もうすぐタレットも再起動するでしょうし、シフトの読みはすでに分かっている。リーガーです。A 中3人で固めていきます。
ペイントダウンの開始残り25秒、もうシフトはありません。プラスバックも2個、後ろからはシガレット、メインからプレッシャー、フラグメントを入れてサジェスト、ワンキルを取っていく、武器を持ち替えた、武器はガーディアンですが、マインドフリーク逆ラッシュ、いやしかも B メインと挟む、 B メインを添えてマインドフリーク、ワンタップ、 B でキャリアダウン、挟み込んだ、それダメ、どうする、ブリンクアウト、それダメ、ここはマインドフリークに落とされてしまいますが、 2-2 トレード、いやー弁解、 B リンクを気にするタイミングでフラッシュカバー、ここも弁解、クラシックダブルキル、ワンワンだ、アルティメットを使った後に私は全ての場所にデッチまで持ってった、これがマインドフリークの立ち回り、うーん素晴らしい、リファレックスしていくでしょうか、そのまま素早いリテイクの方に移った、ロックダウン対策だ、1トレード、ディフェンダーサイドロックダウン打ちますがハンターズフリーということは前線の枚数は少ない、それはバレてますね、ただ前夫がここでワンピック取ることによって流れは変わりました、時間使っちゃってるんでこれ解除がそもそもいけない可能性がある、横から前夫引かないと、シガレットダブルキル、レーターの位置はバレていますがここは削る判断になりました、ファインドフリークのスモークのカバー、タイモコは間に合ってるか、ただリコンボルト映りました、前夫終わった、ショーストッパーの取り返し、ここはアンセム抜きました、ナイトフォールを切った2オン4、2オン4で切った、ホームと勝負する、マインドフリーク、マインドフリーク、サジェストのカバーですが、ワンオン2、ダブルピークのタイミングにするかどうか、シガレット、ここは遅延できますね、これそろそろショートスモークが切れる頃ですが、手前プラウラー取り返しが始まった、弁解、アンセム落とした、ペーパーレックスエコですが取り返しが始まっている、取りすぎたぞ、バッキーメインに抑えられた、スパイクがドロップ中、フラグメントの開始、難しい立ち位置ですね、立ち位置変えました、2人とも瀕死、あ構えた瞬間ダバイ、ワンオンツーゼフあるぞ、グダさんがフラーとなったらこのミッドラークというのも一つ考えどころですからね、カモン A メインも見てください、 A メインはあとドローンを削った、でも武器を取れた、マインドフリークの位置は隠している、裏速い、そしてキャットも抑えた、これを抑えられるとロックダウンがうまく切れませんね、ただはレイターサジェスト、チャンス作った、ツーマンセルで切り崩しロックダウン、さあ裏から今度は入っていくぞ、ダバイ、これで位置がバレた、ワンオンツーフラッシュある、ワンワンを体力がない、2回作った、決め打ち一発勝負というところでしょうね、見えた、最後はダバイ、この取り返しがペーパーレックスのうまさを象徴しています、そうですね、これによって13対8アセント